1と100。木が1本。木が100本。車が1台。車が100台。猫が1匹。猫が100匹。四角が1個。四角が100個。鶏が1匹。鶏が100匹。ネジが1本。ネジが100本。人が1人。人が100人。いつの間にか夜になり、夜のお空に星が100個。みんなおやすみ。